非常に強い勢力で接近する見込みの台風22号について、林官房長官は8日少しでも危険を感じれば、躊躇せず早め早めに自らの命を守る行動をとってもらいたいと呼びかけた。非常に強い台風22号は日本の南にあって、9日にかけて伊豆諸島に接近する見込み。林長官は8日午前の記者会見で、伊豆諸島の住人や滞在者に対し、風が強まる前に頑丈な建物の中に移動するとともに、高波や土砂災害、低い土地の浸水、河川の増水氾濫にも厳重に警戒してほしい。屋内であっても、窓から離れるなど、暴風に厳重に警戒してもらいたい、と述べた。そして少しでも危険を感じれば、躊躇せず、早め早めに自らの命を守る行動をとっていただくようにと呼びかけた。これに先立ち政府は、首相官邸の危機管理センターに情報連絡室を設置し、情報収集を進めている。